すいません、一つ聞いていいですか。ごめんなさい、仕事中。この池こんな高台にあって、どうやって水溜まってるんですか。犀川の上流から水引いて、尾根沿いっていうか上から自分掘って昔に来て、でここまで組み上げてるわけじゃなくね。組み上げてないね。ブラタモリでも一回紹介されてた。あ、そうなんですか。ずっと上流から徐々に上上向こう。ああ、そうなんですね。なんかそっちを見るとね、この高台にどうしてここに池があるんだろうって思っちゃいますけどね。ね。ね、うん、でここから最本の原理で金沢城にまた水を行って、防火設備の役割っていう理由で。ああ、そうなんですか。なんかお堀に水入れたいとか、そんな話になったみたい。尾根伝いに水路があるんですか。うん、辰巳温水っていう。へえ、うん。あ、そうなんですね。それ今何をやってるんですか。今これだいたい松の枝先ぐらいまで、この松の根っこが伸びとれんけど、うん、この芝あることで栄養を取ってしまえんわ、この芝。なるほど。だから水分とか養分を直接松元気にさせるために芝取って、芝を伸びるし。そうですね、枯らすわけではなくて、そうやってバランス考えつつ。うん、そうです。枝先、ここにこの辺ぐらいに根っこが、あ、その松の。そういうことなんですか。こっちにはあんま、昨日一番先にその余分取る根っこがあるわけで。なるほどね。細根っていうか、まあ、ここら辺が重要で、この芝を取ってる。どうもありがとうございました。水路って、ここへ注ぎ込む水路ってどれになるんですか。もっと奥なんですか。地図持ってます。あ、いや、どっち方面だろう。向こう方面、あっちに山崎山ってあれんけど、山崎山のなんか掘って、あ、洞窟みたいになってるのない。あ、そうなんですか。ありがとうございます。裏に鎮砂地って池ありますわ。ああ、一旦砂を落とすんだよ、鎮砂って。そうそうそう、鎮砂地でこの水量を調節する。なるほど。その山の下にあって、でそこそうずっと曲線流れて。なるほど、ありがとうございます。すいません、忙しいところ。なるほどな、ここに根っこがあるんだ。んで、その苔はまた置くんですか。これ取ってやるやつ。そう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 、また置くんだ。これ置いて、なるほど、うん、手間かかりますね。いや、ありがとうございました。